前作はあの遺伝操作ということだったんですけども、遺伝操作も含めて、世の中デジタル社会に向かっていると、デジタルマネーとかですね、軍隊もデジタル化されていくということなんで、そういったデジタル社会で、これからどうなっていくかっていうのが、メタルギアの2の、サンド・オブ・リバティの、テーマです。そういう意味のデジタル社会での自由とは何かというのも含めて、サンド・オブ・リバティという、副題がついております。写真は見て知ってたんですけど、動いてる姿画面見てすごいびっくりしました。すごい期待してます。前に見てってからね、俺ね。すごい受け付けて良かったですね。やっぱりね、あの海外の方はああいう方のゲームすごい評価したわけです。日本でもこういうゲームがすごい評価される時代が来るのは確信しました。ブルース2はすごいし、まあ、あれをうまく活かしてるね、小島さんの力ってのはすごいなというのを感じましたね。こんな感じですか。あれってやっぱり本当の画面なんですかね。あ、なんかもうなんかすごすぎてちょっとね、どうなるのか楽しみですよ、はい、何度見てもかっこいいなっていう、そんな印象です。で、今日の発表会っていうのは なんていうの、日本人として誇らしかったっていうのが自分の中で高揚感として。日本の皆様、ですね、E3 に来れた人はラッキーでしょうが、あのほとんどの人は見てないと思いますけども、何らかの形でお見せできるようにはしたいと思ってますので、今回はビデオということでしたけども、やっぱりメタルギアの面白さっていうのはゲームをして初めて分かるっていうことなんで、なるべく早い時期にゲームの実機プレイをできるような、環境、あるいはできるようなものづくりをしていきたいと思っていますので、まあ、もうしばらくお待ちください。